レフティはあのジュースを使い始めたから。ステロイドと一緒だな。こいつがレフティか。あれ、俺なんで気がつかなかったんだろう。いらんなと。どっから来た。今日忘れちゃったよ。あ、毒ミートだ。いや、おい、行くぞ。こっちだ。来たか。気に入らないとか。よし、行こう。あくびしてやがる。どこだどこだ。俺たちこれ倒して、あ、俺取ってなかったんだ。どこ行ったあいつ。全然わかんねえんだけど。消えたよな。俺？は？全然わかんねえな。こっち行ったのかな。行けねえじゃん。こんなとこに。全然わかんねえんだけど。ああ、散らかってるわ。なんだこの野郎。ちょっと待って、Iボタンが。キーボードまで分かんなくなってる。ヌードルカップ、余りまくりのヌードルカップ。ここは？ああ、戻ってこいよ。せっかく楽しんでいたのに。そうなのか。開かねえんだけど。出ておいで。わりわり。優しく早くするから。そうか。信じて。くそ、怖がって逃げたか。いや、どこにいんの。パンプキン見えにくいんだよな。ここは、これ何これ。おうおう、な、意味のないもんばっかりだ。ここいるぜ、ここ。ん？ダメだ、開かねえよ。で、行くか。あれ？こっちか、あれ？そんなとこ飛び降りんの？無理だし。見つけて殺せ！一体全体、このろくでなし野郎どもは何人いるんだ。振り向くぞ。すげえ AP、すごく速攻回復。2回で終わってっからか。クリティカルの使い方俺知らねえんだよな。これ飛び込むのはいいけどさ、どこにいたか分かんなくなっちゃうね。古いユーティリティエレベーターはまだ動く。そっか。じゃあそれ動かしていけよ、お前は。これで近い。あ、いけねえ。同じやつだった。あれ、もう一匹越して、あ、これだ。来い、下に降りる唯一の道だ。うん、そうか。よかった。ここ行けないのかな。ん？こっちだ。
って言われたらここを見ないと。ここは行こう。うん、何もなかったよ。こっちだ。完全にもう迷ってます。あ、カメラ。コイル関係ないか。あ、これだ。え？こっちだ。あ、もう終わってるわこいつ。失礼しました。またやっちまいました。そっちですか。はい。こっちだ。行こう。下に参ります。はい。ん？まだ降りてる最中か。来ましたよ。どうします？間に合っ、距離足りないっす。毒見てといて。足りた。暗殺レーダー一発。マチェットいらねえ。あとは？あった。目に入った奴は全員殺せ。躊躇するな。奴らにロレンゾを解放させてはならない。お父さんなんだ。ああ。あいつがフュージョンセル取ったらどうなるんだ。戦闘力ゼロになるのかな。おお。な、ヘルメット。お、あの愚か者どもはアブラメリンフィールドを停止させようとしている。あ、あれお父さん。ロレンゾが外に出てしまう。乗り込んで奴らを止めなくては。やあジャック、前に私を訪ねてくれた時からだいぶ長い時間が経ったな。父さん、私がこれを終わらせる。私の力は強力になっている。ジャック、お父さん、異物はまだまだ多くのことを教えてくれる。私が自由になったらお前にも喜んで教えよう。異物を取り除くまでは自由にすることはできない。見てみよう。なんてこった。やつら全てのセキュリティドアをロックした。君が廊下を進んでいく間に私はここでドアを一つ開けなきゃ。早くしろ今だ。その通りだ。ええー、ちょっと待って待って。じゃあセーブするよ。くっそー、時間がなくなってきた。どう？その通りだ。ドアを開けるにはコンテインメントフィールドを停止させる必要がある。ドッグミートが来てくれない。一人ぼっちかよ。急いだ方がいい。私の息子はここに入ってくれば君を止めることができる。メインドアを開ける。急げ。アブラメリンフィールドが停止した。どうやら君はこんな届かん作業すらできないようだな。それでいい。どう、嘘、ついに自由の身だ。こまめに行くぜ。無理だ。あっちだ。レフティって名前って夏希じゃん。あとお前だけだ。お前を見、オッケー。ん？なんか言ってるな。息子の言うことを聞いてはダメだ。彼は狂っている。わかるだろう。わかんない。彼が私にしたことを見ろ。安全装置を監禁用の鉄格子に組み込んだ。4つのアブラメリンジェネレーターを手動オーバーライドに切り替える。そうすれば彼の声を実践量のゼータ放射能で満たすことができる。正しいことをするんだ。何か言ってんだ。分かんねえ。このドアを開けて私を外に出せ。君がアブラメリンジェネレーターを。いや、お前自分でやれよ、おっさん。オッケー。お願いだ。ん？ドアを開けてくれ。よう。耳を貸すな。彼を外に出してはダメだ。何したらいいんだよ。ジャックが君に話したことを全て思い返せ。本当に狂っているのは誰だと思う？いや、分かんねえよ。どっちでもいいよ。トレイとか。お、何これ。素晴らしい。そう、これか。
正しいことをするんだ。私をここから出せ。何か重たくなっちゃった俺。彼の言うことを聞いてはダメだ。これが彼のやり方だ。いればわかる。私の息子が君に話したことは手動オーバーライド、全て利己的な嘘だ。今や明らかだ。どっちでもいいよ。これどっちなの。よし、さあ他の3つのジェネレーターをセットしよう。あれ、ジャックが君に話したことを全て思い返せ。いや俺荷物が重すぎて困ってんだよ。誰だと思う。あ、これだ。あと2つだ。急げ。おう、何言ってんのこいつ。開けてくれとか言ってる。開き方わかんないよこれだって。正しいことをするんだ。私をここから出せ。ん、あれは、あとはお願いだ。ドアを開けてくれよ。うん、あ、走れないんだよ俺。私の息子が君に話したことは全て利己的な嘘だ。今や明らかだろ。よ、会話できないじゃん。最後のジェネレーターをセットしよう。これか。まだ時間はある。もうどうせ重たいならもう持ってくわ。あれは嘘ついてる。それでいい。心配いらない。ゼータ放射能は君には害を及ぼさない。許してください。どうぞ。これを避けるためにできる限りのことをした。異物を取り除く方法を私はもう少し見つけられたと信じて。嘘つき。お前はもし自分の思い通りにできたなら、ここで私を永遠に餌にしただろう。虫けらめ。私を打ち滅ぼす力が自分にあると本当に思っているのか。ああ。おっさん死にかけてるわ。ドア開けたらこいつ生きちゃうの。死んだよ。死んだふりとか。死んだよこいつか。ロレンゾのスーツちょっとかっこいい。あ、毒見ときてよかった。おい毒見た。いや本当に待ってて来てくれるの。革命ソード、なんか名前がかっこいい。ロレンゾのスーツを今から着てみよう。オッケー。アピール。どう？ロレンゾのスーツ。よう。いや、他に選択肢はなかっただろう。もし自由になっていたら、彼は何をした？ああ、我々と家族を殺しただろうな。そしてそれだけでは済まなかった。そうだな。彼が自由だった頃に犯した罪。彼が死刑囚官房よりもここで終わったのは私の家族の影響があったからこそだ。今の世界はモンスターのために作られた世界だ。何も彼を止められなかっただろう。そうだな。やりたい放題になってた。もう分かっている。我々は本当に焦るしかなかったのだ。うん、お悔やみを言うよ。ロレンゾのことは気の毒だった。ありがとう。感謝する。君が去る前に言っておく。君の助けなしではやり遂げられなかった。これは十分な報酬だと思う。今後は君の手助けは必要ないと思うからな。ありがとう。いいね。ありがとう。もう一つ、私は異物について本当にたくさんの調査をした。それを使って何かできるかもしれない。おお、そうか。1週間くらいしたらカボット邸で会おう。おう。私の調査は全てが無駄だったわけではないかもしれない。うん、お疲れ。どこ見て行こうか。帰ろう。帰り道あんのかな。え、普通に帰んなきゃいけないの。いや道わかんねえ。エレベーター動くようになってねえのかな。